私たちパナソニックは世界最高峰のスポーツイベントをはじめ、放送局様やさまざまなイベントなどに対し、最新のカテゴリー商品および関連技術やソリューションを通じてサポートしてまいりました。世界中の皆様と感動を共有するために、私たちは挑戦と進化を繰り返し、これからの映像業界の発展を牽引していきます。皆さんこんにちは。インタービーパナソニックカンファレンス、これからのスマートビデオプロダクションにご参加いただきありがとうございます。昨今のコロナ禍においてリモートワークをはじめとする仕事の進め方が大きく変わっています。これは映像制作業界にとっても同様ではないでしょうか。私たちパナソニックは IT、ネットワーク技術や AI などの認識技術の進化を商品開発に取り入れ、映像制作業界の皆様のお困りごとを解決しながら、よりスマートな映像制作を提案していきたいと考えております。今回のアジェンダはこちらです。まずはパナソニックが考えるスマートビデオプロダクションについて、次にパナソニックならではの新商品や進化した商品のご紹介とソリューションをご提案させていただき、後半では今年9月に発売を開始した IT、IP プラットフォームケイロスについて実演を交えながら詳しくご紹介してまいります。皆様最後までお付き合いいただきますようお願いいたします。それではまずこの方をご紹介しましょう。メディアエンターテインメント事業部プロフェッショナル AV 事業総括、谷口正俊です。皆さんこんにちは、谷口と申します。それでは早速私たちの展望からお話ししていこうと思います。今回は私が担当しているプロフェッショナル AV カテゴリーを中心に、放送局様やプロダクション様などをはじめとする映像制作に携わるお客様に向けて、パナソニックが目指すこれからのスマートビデオプロダクションをご提案させていただきます。まずメディアエンターテインメント事業部の商品群ですが、ご覧の通り、放送業務用映像システム、映像表示システム、サウンドシステムという大きく3つの商品カテゴリーで構成されております。これらの商品群で映像制作における撮る、作る、映すを構成し、映像制作業界の皆様へ貢献できる商品やソリューションを開発しております。その中で私たちはこれまで撮るというカメラ分野において高解像度、高感度、低ノイズといった高画質化を中心に進化させてまいりました。例えば大型スポーツイベントの撮影・制作において高画質で臨場感のある映像を放送・収録することで世界中の方々に感動をお届けしてまいりました。また撮影・収録する機材や運用を通して撮影現場に安心と信頼性をご提供しています。さらに昨今のリモート撮影の普及に伴い、リモコンによるカメラオペレーションの効率化やカメラの設置場所の自由度を向上させ、これまで撮影できなかったようなアングルでの撮影を実現させるなど、高画質とは違った新しい映像の価値や撮影の効率化をご提供しております。そして今コロナの影響もあり、放送業界、映像制作業界を取り巻く環境は急速に変化しております。では具体的に
どのような変化が見られるのかをお話しいたします。まずは映像コンテンツの増加と視聴機器の多様化です。現在 OTT オーバーザトップと呼ばれる動画配信サービスが急増しており、スマートフォンやタブレットなどのさまざまな視聴機器でいつでもどこでも動画を楽しむ機会が増えてきております。そこで課題となるのが制作現場での人手不足や長時間労働といった働き方です。この数年働き方改革として現場での効率化が求められてきましたが、これまで以上に業務の効率化が急務となってきています。一方で視聴者の映像に対する期待値はますます上がり、これまで見たことのないような映像や臨場感ある映像といった高度な体験価値が求められるようになり、さらには視聴機器に合わせた表示内容で最適な映像をお届けするといった映像コンテンツの質の向上も求められています。そこで私たちパナソニックはこのような環境の変化やお客様のニーズにお応えできるよう、業務の効率化と映像コンテンツの質の向上の両立を図り、最高のプロダクトを基盤に最適で多彩なソリューションをご提供することで映像制作現場をサポートしてまいります。具体的にお話ししますと、カメラ商品群の進化はもちろん、これからは作るの部分を強化し、撮る、作る、映すの要素を有機的につなげることで映像コンテンツ制作における表現の幅を広げながら、オペレーションを統合化していくことで効率的な運用を実現してまいります。その実現に向けて ITIP プラットフォーム KEIROS を今年の9月に発売いたしました。この KEIROS は独自の革新的なソフトウェア開発により CPU および GPU の能力で映像処理を行うという全く新しいコンセプトを実現しております。さらにオープンソフトウェアアーキテクチャを採用することで高い柔軟性と拡張性をもたらします。具体的には撮るの部分と映すの部分を有機的につなげて、アプリケーションの追加による機能拡張や連携を強化するなど、映像制作のプラットフォーム化を推進していきたいと考えております。そのために KEIROS アライアンスパートナーズを設立し、自社製品にこだわらずパートナー様との連携をより密に行うことで、当社の幅をも超えたエコシステムを構築していきます。なるほど。映像制作現場の効率化と映像コンテンツの質の向上を両立させることで映像制作をサポートするということですね。谷口さん、そのスマートビデオプロダクションを実現させるにはさらに何が必要だとお考えですか？はい、スマートビデオプロダクションの実現にはパナソニックならではのコアとなる3つの技術が必要と考えております。効率化を実現する技術、魅力あるコンテンツを作る技術、リモートプロダクションを実現する IP 化技術の3つですが、これからそれぞれの特徴をご紹介したいと思います。まず1つ目が効率化を実現する技術です。高解像度の映像から任意の映像を切り出す ROI 機能とマルチカメラの自動運用技術です。これらの技術をもって撮影現場での少人数によるオペレーションの実現をサポートしてまいります。そして2つ目が魅力的な映像コンテンツをご提供できる技術です。新しい映像表現として AR や VR を使ったバーチャルな空間演出が増えておりますが、これらを容易にするフリー D プロトコルに対応することで魅力ある映像演出が可能となります。今回
ご覧いただいている映像も CG 背景を合成してお送りしております。また近年イベント空間などの演出にはプロジェクターや LED ウォールといった横長縦長など自由な画角での映像表示が増えております。表示環境に合わせた画角での出力を実現する画像処理技術により自由度の高い創造性ある映像演出が可能となり魅力ある映像空間を作り上げていきます。さらに3つ目がリモート制作を支える IP 技術への対応です。カメラとスイッチャーを IP で接続し高画質で低遅延なライブ映像を多彩な映像伝送プロトコルで伝送することで撮影システムでのリモートオペレーションを実現しています。今後も様々な用途に応じたプロトコルへの対応を拡大させるとともにリモートプロダクションの強化を通じて撮影現場の省力化や高品位な映像撮影の両立を実現してまいります。以上ご説明してまいりましたソリューションこそが私たちの目指すスマートビデオプロダクションです。私たちはこれらのコア技術によって撮る、作る、映すのカテゴリーでスマートビデオプロダクションを実現し映像制作業界に携わるお客様に新たな価値を提供してまいります。谷口さん、ありがとうございました。それではここで私たちの思いを形にした製品の数々をご覧いただきたいと思います。プロフェッショナル AV 商品企画部の内田さん、お願いします。はい、それでは先ほどご紹介しましたスマートビデオプロダクションを構成する商品群とこれらの商品を組み合わせたソリューションの数々を撮る、作る、映すの映像制作ワークフローを基軸にご紹介したいと思います。それでは撮るのカメラ商品群と本年度の新商品からご紹介いただきましょう。まずは放送局様のスタジオからスポーツやコンサートなどのライブイベント会場で幅広くお使いいただいておりますスタジオカメラからお願いします。はい、当社の商品はショルダータイプからボックスタイプ、さらには 4K 対応モデルから HD モデルまで幅広いラインナップを取り揃えております。この11月には AKUC3300、AKHC3900 の2モデルを新商品として販売いたしました。 AKUC3300 は11メガピクセルの大判高解像度センサーを搭載し解像度2000本を実現する本格 4K マルチフォーマットスタジオカメラです。 4K 映像伝送には非圧縮 12GSDI だけでなく軽圧縮技術ティコによる 3GSDI 伝送にも対応しております。さらには IP オプションキットを搭載することで ST2110 にも対応が可能です。既存インフラを活用して 4K 運用を検討されているお客様、またリモートオペレーションを視野に IP システムへの拡張を検討されているお客様といったさまざまなお客様に対応できるカメラとなっております。そして AKHC3900 は CCU、ROP ともに一新しトータルシステムとしての使いやすさを追求したフル HD カメラシステムです。オーバーセンサーによる高感度、低ノイズ撮影はもちろんマルチフォーマットへの対応などこれまでご好評いただいている機能はそのままに高いコストパフォーマンスを実現したフル HD モデルとなっております。また別売オプションにて 4K アップグレードにも対応する予定ですので来るべき 4K 化を視野にご検討のお客様にとって最適な商品となっております。それでは続いて今回注目のリモートカメラのご紹介です。業界に先駆け IP 化を牽引するのみならずさまざまな技術を取り込み進化を重ね続けるパナソニックのリモートカメラですがその特徴を教えてください。はい、パナソニックのリモートカメラの特徴は大きく3点です。1点目は高画質、これはシステムカメラやカメラレコーダーで培った
光学技術、信号処理技術をくまなく取り込み、常に最高の高画質を提供しております。2点目がこだわりの操作性です。敏感かつ滑らかな動きが求められる放送レベルのマニュアル操作性と、スピードと正確性が求められるプリセット運用を両立させるカメラとコントローラーを開発しております。3点目は IP 化への対応です。当社は業界に先駆け IP 制御、 IP 映像伝送へ対応してまいりました。また画像認識技術を活用した自動追尾システムの構築をはじめ、他社に先駆けて 3D プロトコルに対応しております。複雑な機器を返すことなくバーチャルシステムの構築を可能にいたしました。これらの特徴を認めていただき、国内のみならずグローバルでシェアナンバーワンの評価をいただいております。このような中、今年発売された AWUE100 はコンパクトなボディに我々の特徴をさらに進化させたモデルとなっており、ライブイベントから番組制作までより魅力あるコンテンツ制作にご活用いただけます。続いて、昨年発売した 8K ROI カメラシステムもさらなるバージョンアップを遂げているようですが、どのような点が進化しているのでしょうか。 8K ROI カメラシステムは 8K の高精細映像から最大4つの HD 画像を切り出すことができ、1台のカメラシステムで4台の HD カメラと同じ運用を可能にしました。切り出した映像ごとに従来のスタジオカメラシステムと同様のタリー表示やリモートオペレーションパネルでの画質調整も行えます。さらにリモートカメラ用コントローラーも使用可能となりました。画像の切り出しについては、近年スマートフォンや大型スクリーン映像でよく使用される縦長映像の作成も可能となりました。現在スポーツイベントやコンサート、スタジオ収録など次世代のカメラシステムとしてご提案させていただいております。今後も AI 技術を活用した物体認識追尾技術により無人化オペレーションの実現を目指してまいります。続いてカメラレコーダーのご紹介をお願いいたします。はい、パナソニックのカメラレコーダーはショルダータイプからハンドヘルドタイプまで取り揃え、 4K60p HDR 対応といった高画質とネットワーク対応のニーズにお応えする新世代カメラレコーダーとしてご好評いただいております。 USB テザリングにも対応し、 5G スマートフォンを使用した HD ストリーミングが可能となり、ストリーミング方式は RTSP RTMP RTMPS をサポートし、外部エンコーダーなしでダイレクトな配信が可能になっております。今後は 4K60p の高画質ストリーミングへの対応や自動ファイル転送への対応も予定しております。バリカムやエヴァワンといったシネマカメラもライブイベントなどでのご利用が増え、映像表現の広がりを期待できる商品もラインナップしております。ここからは作るのカテゴリーからスイッチャーをご紹介いたします。どのような商品ラインナップでしょうか。はい、パナソニックのスイッチャーは 4K12GSDI 対応モデルや IP 対応モデルをラインナップし、 4K HD SDI IP を問わず運用に合わせた最適な制作ソリューションをご提供いたします。国内でも多くの放送局様に導入いただいております HS8300 シリーズから、今年春に発売したライブイベント向けコンパクトスイッチャー AV-UHS500、 IP ライブスイッチャー AV-HLC100 など、さまざまなアプリケーションにご提案できる豊富なラインナップを取り揃えております。中でも HS8300 シリーズはいよいよ来春に ST2110 に対応し、 SDI と IP のハイブリッドシステムの構築が可能となり、お客様に合わせた柔軟な IP 化への移行をご提案させていただきます。
ここでいよいよ作るのカテゴリーの中核を担い、パナソニックの新たなコンセプトとして誕生した IT/IP プラットフォームケイロスのご紹介をお願いします。はい、 IT/IP プラットフォームケイロスは映像制作の未来を見据えて開発いたしました。スポーツやコンサートなどの各種イベントや放送局の映像制作配信の用途に向けて、コンテンツのクオリティと制作の生産性を飛躍的に向上させる次世代の映像制作プラットフォームです。従来のハードウェアベースでの複雑なシステム構築やシステム拡張をソフトウェアベースでより柔軟に実現してまいります。ケイロスは今までの概念を打ち破り、お客様の IP 化への移行をサポートする革新的なプラットフォームです。ソフトウェアベースの特徴を生かし、柔軟に今後もアップデートを繰り返し、ケイロスは映像制作業界の皆様をサポートしてまいります。映像業界の未来を見据え、日々進化を続けているようですね。こちらのケイロスについてはこの後実演を交えて詳しくご紹介いたします。皆様どうぞお楽しみに。多種多様な商品の数々をご覧いただきましたが、内田さん、今後はどのような場面で使われていくのでしょうか。はい、それではケイロスとスタジオカメラやリモートカメラを使った IP リモートプロダクションの一例をご紹介しましょう。現在のスポーツ中継では大型の中継車が必要となります。コストもかさみ、機動力も発揮しにくいといった課題がございます。さらにオペレーターは機材がある現地に張り付きとなるため、膨大なリソースが必要となるといった課題もございます。特に昨今のコロナ禍では人の移動が大きく制限される環境となっています。 IP ベースのケイロスを使った IP リモートプロダクションにより、これらの課題を解決したいと考えております。 IP ベースのケイロスはネットワーク上のあらゆる映像ソースへ容易にアクセスできるため、ケイロスを集中コントロールルームに配置し、 IP 映像出力に対応したさまざまな機器からの映像を受けることで、コントロールを集約化し、リモートでのオペレーションが可能となります。なるほど、そうすれば中継車の小型化や現地オペレーターの削減といった効果を得ることができますね。はい、その通りです。さらにケイロスと 8K ROI カメラ、リモートカメラを組み合わせた効率化・省力化を実現するイベント映像制作ソリューションをご紹介しましょう。 8K ROI は先ほどもご紹介した通り、1台で4つの映像を切り出すことができます。さらにリモートカメラと組み合わせることで、多彩なアングルの映像収録を少人数で制御することができます。さらに 8K ROI システムでは縦長映像や横長の映像撮影にも対応いたしました。ケイロスではそれらのさまざまな画角の映像出力に対応しており、 LED ウォールやプロジェクターを使った豊かな映像演出がよりシンプルに実現できます。また横長のスクリーンや縦長のスマートフォン配信向けの映像制作にも柔軟に対応できます。ケイロスと 8K ROI カメラ、そしてリモートカメラを組み合わせることで、今までにない自由で新しい映像表現ができそうですね。では映像業界のみならず、さまざまな分野でのオンライン化が進んでいますが、パナソニックのクラウドのソリューションについても教えていただけますか。はい、それでは今年の8月から発売開始いたしましたメディアブリッジをご紹介いたします。メディアブリッジはカメラレコーダーやスマートフォンなど多彩な撮影機器と接続し、素材の伝送やライブ収録、配信の制御などを自動化もしくはリモート化することで、撮影現場と制作現場をシームレスにつなぎ、メディアレスな環境をご提供する IoT クラウドプラットフォームです。映像品質のみならず、
高いセキュリティと安定性を保持した素材伝送や管理機能は映像制作のワークフローに大きな変革をもたらします。例えば放送業界やイベント業界ではこのサービスを活用することで撮影中の素材自動転送やライブストリーミング映像収録機能によりクラウドに接続した複数スタッフへ即座に映像を共有することが可能です。ユーザー環境に柔軟に適応し即時性とコストメリットをご提供することで皆様の映像制作のワークフローにイノベーションをもたらします。なるほど、時代にマッチしたワークフローの効率化が期待できますね。はい、その通りです。今後もパナソニックは業務効率化とコンテンツの質の向上の両立を目指し、さまざまなソリューションを通じてコンテンツ制作現場のプロセス改革をサポートしてまいります。内田さん、ありがとうございました。ここまで映像業界においてパナソニックが実現するさまざまなソリューションをご紹介してまいりましたが、皆さんは実際にコンテンツ制作を行うオペレーション現場を見てみたいと思いませんか？ここからは先ほども解説しましたケイロスを実演を交えてより詳しくご紹介していきます。それでは私と一緒に見てみましょう。